らっしゃいませ。こんにちは。川上田店です。本日は台風が近づいております。いつ閉店になるかは分かりませんが、現在は元気に営業中でございます。カセットガスのボンベ、十分な量がございます。他にも雑貨類揃っております。9時半から営業しておりますので、ぜひお立ち寄りくださいませ。